シュラちゃんの場合ね大丈夫ですか。この辺ちょっと触ってみます。そう、なんか硬そうですね。でその部分をこうやって触って、こうやってで触ったらこういうの痛いですね。痛い、うん、こういうの痛いですね。この辺すごい硬そうです、うん、でいわゆるシュラちゃんはどっちか言ったらこの辺すごい使うとはんねん、うん、だ今度この辺ちょっと触ってみますね。同じように、うん、これこれ大丈夫、大丈夫。この辺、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 この辺。で、こういうケースにおいて考え事してはんねん。で、どっちか言うたら悩み事って言ってもいいねんね。あの、ポジティブな、クリエイティブで問題を解決するような悩み事じゃないよね。問題に対してああだこうだああだこうだっていう悩み事が多い、うん、状態、うん、でこれは面白いんやけども、シュレちゃん自身の今の現在の状態環境、ね、が変わってくると実はこれが取れてくるんですよ、うん、そういうふうな環境であるっていうね。でシュレちゃんはこの辺はあんまり使うてない、うん、使うてない。 でもこの辺使うてない、この辺使ってね。だからこの辺ちょっと見てあげると痛い、痛い、痛い、これ痛い、痛い。だからちょっとひろちゃんに触りに来て、頭蓋骨のこういうところでこういう状態になったよね。だからこの辺ちょっと触ってみるとこれとこれ、はい、違いあるよね、はい、こういう状態ね、こういう状態、痛いね、うん、痛いね。だからこの痛みなんですけど、あの要は簡単で、症状とか病気とかあるいは、現象に関してはとらわれる必要ないんですよ。今事実こういう状態であって痛みがある、これ事実は変わらないですけども、これを継続したいか継続したくないからね。だからこの痛み取れたらハッピーですかっていう質問をしてね。だからハッピーだったらこの状態で痛み取れたら嬉しいですね。嬉しいです。はい、大きく深呼吸してください。はい。この時に取れますからね。次このね。この瞬間、この瞬間、この瞬間ですね。え、OK ね。どうですか？残ってますけど、だいぶ半分以上は取れてます。取れてますね。だこれもまだ残ってるのが痛み取れたらハッピーですか？ハッピーです。うん、同じように、うん。でもね、大事なことなんですけども、残ってることにとらわれるんですよ。こんだけ取れて嬉しいなではないです。これが悩みの種なんです、うん。感謝じゃないんですよ。問題、現象が起こったことは何かのメッセージなんです。ありがたいことなんですよ。それを改善するチャンスを与えられてるんですよ。でもそのチャンスに気づくことなく、あんなことこんなことで悩んでるような頭してる、うん、だからこの頭の構造を痛み取ってあげたらどうなるかって変わりません。考え方を変わるきっかけを治療か施術家が与えてあげない限り、いつまでもいつまでも治療か施術家に頼らなければいけないような人なんですね。だから考え方を教えてあげないといけない、うん、で深呼吸して。ただよく言われるんですよ、まだまだ痛い、まだまだ痛い。そしたらその痛みを取ってあげない限り
患者さんは治療か施術かの言うことを聞かへんよね。わかる？言うことを聞かせたいんではなくて、信頼関係を築きたい。こんな痛み最後まで取ってくれる先生の言うことだったら聞いてもいいよ、ね、そしたら物事をちょっと考え方変えてみようよ。重痛かったもの薬飲んで痛みが取れない、ね、重痛かった、例えば胃がんの人が重痛かった痛み、胃がんの手術やって全摘しました、胃がないです、胃がないのに痛いんですよ、ね、手術したのに痛みが取れない、その痛みを施術家が取りました、手で、ね、そしたらその、ね、施術家、例えばひろちゃんの言うことを先生の言うことだったら聞きますわ。じゃあそしたらこういうふうな考え方してみましょう、ね、重痛かったものが6、ね、取れた、ありがたいなって感謝する心を持ちましょうというとこから始めていかないと、なお僕らが訴えたとしても聞く耳持たないんです、ね、現にみんなそうでしょ、あの病院の先生の言うこと聞くかったら聞かないでしょ、この薬飲みましょう、飲む人もおるけどどうでしょうか、タンスにしまってません、ほとんどの人、それ全部税金なんです、それ全て、無駄なんで、しっかりと治療か施術家の方はこうやって痛みを取って、痛み取ってあげたらほらここ柔らかなってよく動くようになってるよね、うん、痛みのあるところとか動かないです、完全にカチコチになってますので、はい、でしっかりとこうやって触って痛みを取るようにしてください、はい。